柳心館合気道場の柳桃李です。今日も世界で一番古い太極拳、趙堡太極拳の分解動作と実戦用法を紹介します。趙堡太極拳は一般の太極拳と違って腰の高さが一定ではなくて、実践的かつ膝に負担がかからないため、正しく修行すれば90歳を超えても衰えない武術で、気功や健康法としても優れています。また、合気道や空手によく似ていますので、皆さんぜひ見てください。